あみです。あみさん、今日はお時間いただきありがとうございます。あみちゃんって言っちゃった。あみさん、めちゃくちゃおしゃれですね。ありがとうございます。ちなみに今日のファッションのポイントは？今日はスカートを基準に他は黒で固めました。おお、スカートちなみにどこのですか？これはフェティコです。フェティコ。FETICO です。ファッションを好きになったきっかけって何かあったんですか？とあるブランドの服を初めて着た時にすごい心が躍って、そこからファッションに目覚めました。気づいたらこうなってました。気づいたらこうなってた。それはどこのお洋服だったんですか？気分が上がったお洋服は。これは夫婦っていうブランドなんです。夫婦ツイッターにいますよね。あ、そうですね。それはわかる。めっちゃ可愛いですよね。あれね、そう、ね、なんかちょっと特別なお洋服で初めて着てすごいワクワクして。ちょっとなんかクラシカルな感じの。そうなんですよ。雰囲気のブランドですよね。ちなみに今日身につけてるもので、なんか一番高いものってどれになりますか？バッグです。バッグ。あららら。どこのですか、バッグは？ジルサンダーです。わあ。奮発しましたね。もういいバッグってずっと使えますもんね。そうなんですよ。大人。いいバッグ持ってないんですよ。おばあちゃんになっても使えるし、やっぱり質がいいんで財産になるんで。ちなみにお仕事は何してるんですか？家電のデザイナーです。家電のデザイナーって言ってわかるかな。さすがデザイナーさんということですごいやっぱ世界観があって素敵です。ありがとうございます。で最後にあみさんにとってファッションとは？素敵な場所に連れてって行ってくれるものです。和樹です。和樹さん、今ゴールデンウィークですか？まあたまたま仕事休みで今日がでちょっとイベントがあるのでそちらに行こうかなっていう。なるほどですね。ありがとうございます。今日のファッションのテーマを教えてもらってもいいですか？まあこのショーツを履きたかったので、はい、で上半袖になっちゃうとちょっとやんちゃすぎるかなっていうので、まあ、このシャツでレイヤードして着てみました。なるほど。これがまだ本気じゃないということでちょっと遅刻しちゃったんで急いで来ちゃいました。なんかファッションを好きになったきっかけってあったんですか？きっかけは、まあ、高校の友人が好きになって、まあ、それに影響されて洋服ついてってみたいな感じで。今あれですか、お洋服関係のお仕事をされてる？あ、そうです。ブランド古着の買い取りのお店で働いております。じゃあお洋服が好きで、はい、じゃあ買い取りの仕事ってことで。そうですね。今日身につけてらっしゃるもので一番高価なものってどれになりますか？中のラフシモンズのシャツが、まあ、2万ぐらいで買いました。それを中に着るおしゃれさです、ね。ありがとうございます。あえてあんまり見せないと。はい。隠してます。ありがとうございます。ちなみに和樹さんにとってファッションって何ですか？多分なくなったら自分じゃなくなっちゃうというか、探求心高めてやっております。自己表現の一つだと。そうですね。モネです。モネさん。はい。今日のファッションのポイントを教えてもらってもいいですか？一応ビビアーノっていうブランドを今日2種類取り入れてて、はい、このチュールワンピー一目惚れして今季のアイテムなんですけど、がポイントで、この下の柄タイツもそのビビアーノなんですけど、組み合わせがすごい色とりどりで可愛いのでポイントです。そのブランドがすごい好きなんですか？好きな美容室があって、はい、そこの美容室さんで取り扱ってるブランドなんですけど、AW のコレクションも行ってて、そこでいろいろ見れるのでファッションアドバイスいただいたりとかしながら、はい、考えてますね。表参道とか原宿の美容室？そうですね、青山の美容室なんですけど、はい。そうなんだ。今日身につけてらっしゃるもので一番高価なものってどれになりますか？高価なのは靴ですかね。靴。はい。どこのでしょう？ドクターマーチンの厚底のシューズなんですけど、はい、おいくらぐらいしましたか？3万ちょっとだったと思います。はい。ファッションを好きになったきっかけってあったんですか？美容学生なんですけど、はい、そのやっぱ美容に触れていく中でファッションとの関連性すごい大切だなってことに気づきまして、はい、なので勉強してます今。はい。学生さんなんですね。はい。何年生ですか？今2年生です。2年生。はい。もう卒業？もうすぐで卒業ですね、来年。はい。今就活中みたいな。あ、そうです。就活中です。はい。モネさんにとってファッションとは何でしょう？ファッションは自分の毎日を変えられるというか、すごい明るい気持ちになれるものだなって思います。十文字海斗って言います。十文字海斗さん。
お洋服関係のお仕事されてるんですか？そうですね、今大学3年生で、アルバイトで古着屋の方で働かせてもらってます。はい。今日のファッションのポイントを教えていただくことできますか？今日は、自分スカートが好きなんですけど、はい、今日はちょっと下はタイトめで、上をちょっとワイドめにして、ちょっと A ラインのシルエットを意識してコーデ組みました。スカート何着ぐらい持ってるんですか？15着とか。すごい。古着ですかね？古着もありますし、ブランドの古着のものもあります。ウエスト入ります？ウエストはゴムのものもあるので、はい、大丈夫です。なるほど。ファッションを好きになったきっかけってあったんですか？高校の時に友達で古着好きの人がいて、その人とよく下北とかに行ったりして、服にはまったっていう感じですね。原宿とか表参道とか、この辺でよく買います？そうですね。下北も渋谷も高円寺とかも行きますね。はい。なんか好きなお店とか教えてもらっていいですか？ブランドは自分ギャルソンがすごい好きで、はい、よく集めてます。じゃあ、青山のギャルソンとかよく？そうですね。本店も行ったりするので、やっぱ値段が高いので、はい、なんかちょっと古着でやっぱギャルソンとかは集めたり、はい、よくしてます。ね、はい。なかなかこうバイトしながらしょっちゅう買えるような値段の服じゃないですか。そうですね。将来はじゃあ、お洋服関係の仕事に？そうですね。なんか自分の古着屋さんを出店できたらいいなとは考えてます。すごい。ハイトさんにとってファッションとは何ですか？服装で自分がどういう人かっていうものを伝えてもらえるような、本当自己表現するための道具です。フートって言います。フートさん、ありがとうございます。アパレル関係とお洋服関係の仕事されてる方です。もともと古着屋さんで働いてたんですけど、はい、今はフォトグラファー、写真を撮ることやってます。そうなんですね。はい。今日はお休みですか？休みです。今日なのでブラブラしてました。お洋服を買いに？それもあります。古着屋行ったりしてました。どんな写真撮られるんですか？人の写真とかが多いですけど、割と最近始めたてで、もともとミュージシャンなんですけど。ミュージシャンやって古着屋さんで働かれて？もともとです、古着屋は。けど、そうなんですね。そうなんです。で、今はフォトグラファーさん？そうです。ミュージシャンの友達とかを撮ることが多いですけど。そうなんですね。はい。今日のファッションのポイントってどの辺ですか？パンツがすごく好きなんですけど、これ大工さんとかが着てるニッカポッカっていうやつなんですけど。本当の？本当のやつ。日常で着るのが好きです。なるほど。こんな感じで着こなせるんですね。おしゃれ。すごい好きで着ています。なるほど。ありがとうございます。今日身につけてらっしゃるもので、はい、一番高いものってじゃあシャツが、高いって言っても6000円ぐらいなんですけど、京都のお店で買いました。京都のお店？はい。服を好きになったきっかけってどの辺にあるんですか？昔から音楽やってたんで、アーティストが着てる服だったりとか、すごいいいセンス持ってるアーティストとか見て、服とかは好きになりました。ファッションに苦手意識がある人っているじゃないですか。なんかこう、本当はおしゃれ楽しみたいんだけど、なんかちょっと勇気が出ないとか恥ずかしいみたいな人になんかこう一言メッセージとかっていただけますか？けど自分の好きなものを着るのが多分一番かっこいいと思います。なので好きなものを着ましょうって感じです。ニコって言います。ニコさん。はい。ニコさんはお仕事は何されてるんですか？原宿にあるキャンディーショップっていうコンカフェで働いてます。店員さん？そうです。この格好で普段からお仕事してます。そうなんですね。はい。私物ですか？そうです。全部私物で、なんか私だけ私服で働いてる感じです。そうなんだ。お店公認で。そうです。私服が可愛いからそれでいいよってことですか？原宿系コンセプトなんで、原宿系に沿ったファッションして、それで出勤してます。今日のそのコーディネートのテーマって何かありますか？今日はちょっとフェアリーな感じとちょっとロリーザ要素を入れつつ、ちょっと自分の好きなデコラっぽい、ちょっとおもちゃっぽいような、お人形さんみたいなのを目指してコーデ組んでみました。今みたいなお洋服を好きになったきっかけって何かあったんですか？昔からカラフルなものが好きで、身につけてはいたんですけど、小学4年生ぐらいの時にデコラっていう存在を知って、それからだんだん装飾するファッションを知って、それを自分の中に取り入れていって、今の形が出来上がった感じです。なるほど。今結構極めつつある感じですよね、多分。今はそうですね、なんかちょっと今は少ないんですけど、頭にピンつけるデコラファッションっていうのをずっとやっていて、それでイベントを主催してます。デコラリーダーとして今頑張ってます。なるほど。ニコさんにとってファッションとは？ファッションとは自分を表現する一番手っ取り早いものだと思ってます。デコラファッション。
みたいなもの、カルチャーを感じるファッションって海外の人はすごく好きだと思うんですけど、なんかこう海外の人に向けてなんかメッセージってありますか？こういうファッションってなんか日本よりも海外の方が今浸透してて、日本にいないと思われてたりとか、日本に来てこういう原宿ファッションの人がいなくて悲しい思いをしたとかって人がたくさんいるっていう話を聞いてて、そういう人を少しでもなんか元気づけたかったり、なんか原宿ファッションはいるよっていう思いを届けたくて、私もこのファッションしてるので、なんか会えたら嬉しいなと思います。普段は週4ぐらいで原宿に。週4ぐらいで原宿に、もしじゃあ見つけたら声かけてもいいですか？もちろんです。